G1 5つ勝ってる北三ブラックの全兄弟っていう形になります。生まれた時もちゃんとしっかりした馬ではあったんですけども、乳母にこの馬自体は育てられてますんで、乳量が乳母はすごく多いもんですから、同じ年の馬よりはこうふっくらっていうか割とムキムキになってると思いますが、はい、まあ割と元気は元気かなと思います。ただ離乳をして同じ年の馬とこう戯れて集団になるとまたちょっと順位制であるとか性格もだいぶ変わってきますので、今のところは元気いっぱいっていうところでしょうかね。少しずつこう大人になっていくのに、まあ、どうしても大人馬もしますので、それが若干早かったっていうぐらいで、ね、体調面も問題ありませんし、まあ、本当にこれから一歩一歩大人になっていくっていうところだと思います。